こんにちは、マウントGです。今から三重県米山温泉の青滝、今から行ってみたいと思います。お決まりの御在所ロープウェイ乗り場のこの階段降りていきます。今から裏道登山道を目指していきたいと思います。で、ここの階段を右に行きます。はい、裏道の登山道口に来ました。今からこの階段登っていきます。ちょうど青滝まで200メートルって書いてますね。では行ってみたいと思います。皆さん青滝目指してるんですかね。昔の茶屋ですね。こちら向かいます。階段。長い階段ですね。これまた戻るとき大変です。ちょっとだいぶ急勾配ですね。ここまで来ると少し青滝も見えてきました。はい、万事です。青滝に到着しました。ちょっと声が聞き取れないですけども、あちらが青滝です。